皆さんこんにちは。今回はですね、提供できる婚活カードの方を紹介していきます。はい、で紹介の方していきます。はい、じゃあレートは私が決めさせていただきます。提供ディラフィアリーブーツと名前ませんね。ちょっと時間がないので、トレードの場合はこれもやります。できるだけバラのトレードはやめてください。例えば2枚ずつのトレードとかでお願いします。はい、レアクセとかプレミアムアクセになっております。はい、以上が提供できるカードになっております。で、ご視聴ありがとうございます。じゃあさよなら。